キチャンネル。どっ。こんにちは。さあ今回はですね。はい、阪神タイガース、はい、セリーグ4位あちゃ。セリーグ3位でございます。疲れてきてるよもう。もう本当に。さっき元気もりもりって言ってましたよ。いやもう一瞬でなくなった。お願いします。うん、私レッドブル飲んでちょっと元気になってきました。うん、で俺もコーヒー飲むわ。カフェイン入れとくわ。本日10本目の動画になりますね。そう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 。阪神ね、まあ、阪神のドラフト、はい、正直好きなやつ取ればいいと思う。うん、このいい意味で、はい、そのもうそこそこ揃ってきてるから、はい、でまあとはまあ FA 次第っていうね、うん、あの佐々木の FA 動画では、はい、浅村、はい、中村翔吾が来たらもう、うん、いやえぐいよみたいな、ね、はい、感じになってきた時に、そしたらもうバッターいらないですよ野手、うん、そんな即戦力、うん、無理にいらんと思うね、うんうん、でまあ、1位は浅野君公言してるから、はい、で去年も森木でしょ、うん、だから俺もう高校生でもいいんちゃうかっていう、うん、まあ、もしその中村翔子とか FA で来ないんだったら浅村とか、はい、まあ、あのセカンド山田君とか取っても俺はいいかなって思うけども、はい、まあ、浅野がもし取れたら浅野でもいいし、うん、もう高校生のいいのをいっぱい取ってて育てていくのもありなんちゃうかっていうね。そうですね。だからそれこそ浦学の金田君とか、はい、履正社の光弘君とか、うん、ね、あとは日本航空の内藤選手とか、うん、あとはあのキャッチャー松尾君とか大阪桐蔭ね、大阪桐蔭の、うんうん、とか、あとはもう一押しは、うん、九州学院の村上。うわおあそこを阪神が取って、うん、いや面白いじゃん、面白いです、うん、はい、で、うん、高校生で締めても、うん、俺はいいんちゃうかなっていうね、うん、う正直思うね、うん、あとは大分、はい、佐伯鶴城、鶴城かな、鶴城だよ、大分 の、 はい、古川雄大選手、外野手だけどね、高校生とか、はい、脅威の身体能力だから俺高校生で、まあ、いいんちゃうんで、うん、まあピッチャー一人ぐらい大学社会人の、うん、まあ、取っといて、はい、っていうぐらい、まあ、3位だけど強さはあると思うんだよね。うん、でまあ FA とか補強で外国人で考えて、まあ、西が抜けたとしても、うん、西純也とか、まあ、秋山復活、はい、やっぱ高橋遥人は夏ぐらいになるらしいけども、うん、先発もね、はい、青柳筆頭に安定してるところっていうのもあるから、うん、まあ先発1人ぐらい取ってもいいかなっていうね、うん、ところはあるけどもね、だから近大の久保君とかね、はい、なんかここ最近ちょうど阪神のドラフトのね、うん、今までの3年間の動画上がりましたけど、だってここ最近の3年間でかなりいいドラフトでしたもんね、うん、そうそうそう、即戦力が結構当たってるっていう、うん、だから地元枠でね、うん、近大久保君とか大石君とか大正大の井原君とかね、うん、1位予想しなくていいですか佐藤さん、1位、はい、だって浅野だから、あ、そっか、購入してるのか、そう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 か、そうか、もうでもなんか贅沢というかいいですね、うん、じゃあもうここを絶対っていうポジションがないっていう、あとは岡田さんが早稲田だから、うん、まあ、昼間、あ早稲田、外野手ね、はい、うんうん、スラッガー左、うん、サドテルサードっていうのが話がちょっとあるから、うん、はい、そしたらライトにこの昼間っていうのを持っていって、うん、大山レフトで近本センターみたいな、はい、でも超強力出せるって、うん、っていうところも十分考えれるから昼間もあるかもしれない。私おすすめの左腕いますよ。誰？東北福祉大の、おお、坂根雄馬投手、うん、知ってます？知らないです、選手、いい、はい、結構東北福祉大の中ではエースとしてやっていて、うん、まあ、左ピッチャーなんですけど、うん、とにかくコントロールがめっちゃいいらしいです。いいの、はい、にプラス変化球をかなり多彩に使うみたいで、うんうん、一個抑えるタイプらしいですよ。じゃあ日本の加藤系？あ、じゃないですかね、うん、うん、多分なんか球速はめちゃくちゃ速いわけじゃないんですけど、うん、コントロールよく低めにすごいコントロールいい球を投げるっていうピッチャーみたいです。うん、うん、まあまあまあもちろんね、だから上位じゃないけど、うん、下の方でこう大卒のピッチャー、うん、どうでしょうか、どうですか、タイガースの関係者の皆さん、どうですか、うん、はい、先生あんの、いやもう僕はね、前の動画で言ってます、はい、兄弟の木村君、うん、それから大慶の佐伯君、うん、この阪神の右のダブル佐伯ね、うん、まあ、ファンは多分分かると思うんですけど、うん、さらにやっぱり僕は京都国際の森下君を推したいんですよ、うん、森下君が高校、甲子園デビューした時のキャッチャーが中川君って言って今阪神にいるんですよ、うん、なのでその時の京都国際のバッテリーがそのまま甲子園に行って、うん、
またファンを沸かすんじゃないかと、うん、ちょっとね、肘の結果がどこまで回復してるか分からないですけども、うん、ゆっくり育てながら将来を担うような選手になる。あれは智弁和歌山の竹本君そうメジャーに行くんですよ。そう海外挑戦する。へすごいじゃん、はい、そうなんです、うん、でもう一人やっぱり関西なので推したいなっていうのが、うん、これは将来性で京都大学の、うん、水口君っていう子がいるんですよ。話題になってんな。医学部なんですよ、うん、医学部身長190センチあるから、うん、もう150キロ超えるんですよ、はい、で本人は育成でも医学部に行きたいと、うん、やっぱ阪神ピッチャー育てるのうまいんで、うん、医学部じゃん国家試験受かってからプロに行けないからあそう難しい問題ですよね、はい、うん、この子は身長もあるし、うん、面白いんじゃないかなと、うん、すごいなぁ。でも国家試験受けないと EC になれない。そうそう、戻ってから受け直すの。あ、本人聞いてください。合格だって京大の医学部入るぐらいやから、はい、多分野球してからでも国家試験受かると思うよ。まあ、じゃあ野球してそのまたあの大学行こうお金をがっちり貯めていただいて、うん、だってもう受けるだけだからもう一回大学行かなくてもいいんじゃないの。ダメなの国家試験だって終了してるから。そっか、うん、卒業さえしちゃえば国家試験は受けられるか。いつでも受けれるじゃん。そっか、うん、あそうかもしれない、うん、面白いでしょ。あ、はい、あとはやっぱりあの京都外大西の西村君、はい、王さん2世をぜひとも外野手として育ててほしい、うん、でもまあ高卒でいいね、はい、なんか慌てているもんな選手 な, なんですよ。で森木もいるしな、はい、来年に向けてはね、はい、でまあ及川とか、うん、もうちょっと出てくればね、桐敷とか出てきてくれればもうちょっと楽になるしね。前川君もいますしね、うん、だからまあそうだね、だから高校生でいいね。でまあ、ね、社会人大卒のピッチャーをいいところで一人取れれば、うん、まあ取っといて、うん、で高校生でまとめて、であとは外国人補強と FA 次第だな、うん、でいいと思う。なんかそんな余裕あると、まあ、3位になるようなチームじゃないぞ、うん、9連敗痛かったな、まあ、出だしがちょっとね、うん、でしたからね。でもまあそう考えたらまあその戦略で俺はいいんちゃうかなって思うけどね、うん、はい、タイガースファンの皆さんね、うん、まあどう思うかっていうところもあるけどね。はい、そうだね。まあでも楽しみですね。なんかこんなにゆとりができるんですね。うん、でもいるからな選手は、うん、だからかなり総圧ですからね、うん、だからこの過去3年間で即取った即戦力の選手が当たってるってことなんですよね、うん、だからまあ強いて言ったら、うん、守護神欲しいよな。あ、抑えできる選手、うん、強いて言ったらね、いないからね、はい、今は抑えがいなくて、うん、まあ仕方なくね岩崎行ったりとか回してるだけだから、うんうん、岩崎も前でやった方が絶対能力を発揮するじゃん、うん、だから、まあ、強いて言ったら守護神だから栗林とかそれこそね山崎康明とか、うん、大勢みたいなもう守護神一発できるやつを2位とかで取りたいよ。岩崎投手は FA しないですかね。せんやろ。しないですか、うん、阪神出ていってもそんな得ないやんそれこそアジア大の小山投手がいいんじゃないですか。そうやな、うん、だから一発だからそこは取った方がいいかもな。守護神できるやつ、うん、もう慶応の橋本くんも抑えてきてありますよ、うん、だそこ慶応の橋本くんはもう神戸出身ですから。あ、いいんですよ。あ、じゃあいいんじゃないですか、うん、そこはまったらもっとこう楽になるよな、うん、あ、兵庫なんか、そうなんケラーも来年いるっていう話だしな、うん、だからやっぱ守護神いるな、うん、だから守護神候補をもし浅野くん取れなかったら1位で取ってもいいね、うん、であとは高校生でまとめて、うん、それだな。ね、うん、それが一番阪神に合ってると思う、はい、うん、というところでね、はい、タイガースファンの皆さんはどうですか。